ちょっと待って、坊ちゃん、めっちゃうまそうやねん。これめっちゃうまそうやね。これやばない。こんな卵見たことない。これがスペシャルカスうどん。何よ。うどんが食べたい。うどんが食べたい。うどんが食べたいということで、うん、今日はね、うん、前からめっちゃ気になってるうどん屋さんがあるんですよ。たまたまこの辺で食べログ調べとったら、あ、ここなんか美味しそうやなと思ったところがそこやって。あ、そうなんや、うん、ということでね、早速行きましょう。ちょっと待ってや、それはワープするからな、今から行くぞ。ブーッ、ポーちゃん、うん、マクド食いたいな。あの M を見るとどうしても、うどん言うたやろ、レインク山ちゃん、ここはめっちゃ美味しいらしい、すごい行列らしいから。うん、これ今日珍しいよね。1,2,3,4,5 って初めて来たら迷うよね。ほんまやね。そこに書くらしいわ。待っとこ。ちょっと想像以上にデブ二人には厳しいじゃないか。何そのおしゃれな飲み方、ちびちび。ちょっとおしゃれっぽく決めようかな。たまには決めとくかな。全然決まっていいけど、おしゃれちゃう、おしゃれちゃう。そうやな、おしゃれなやつこんなん来てないかな。そうや、そうや、そうや。なるほど。あ、楽しみ。ちょっと待ちましょう。僕が頼んだのがこのスペシャル山ちゃんこうどん。おお、これがなんかスペシャルらしい。なんかいっぱい入ってんねんて、ボリュームがあって。カスうどんに、うん、大エビに、うん、お肉に、きつね揚げに、生卵に、おぼろ昆布。おお、で、うどんの大盛り。全部のせんやん。そう。ほんで、ミニ親子丼食べたかったんけど、これなんか地鶏を使ってるらしく、朝引きの。おお、数量限定やねんて。で、今日はないと。てか言っていい、一つ言っていい、卵丼って書いてあって、親子ってどこに書いてあるの。あれ、知らんうちに裏メニュー頼んどった。やんな。うん。で、坊ちゃんが頼むのは、こちらで一番おすすめの名物カツカレーというのを待ちましょう。あ、今日絶対いいことあるわ。バッチリや。幸せ。これが名物カツうどん。一番人気。カスカレーうどん。じゃあでっかいの入ってんの、これ。チョイスやで。これが和牛のカスやろ。さっき食べちゃって。マジでいいよ。いいよ。もちろん。いただきます。だしね。おいしいカレー。マジ？うん。めっちゃおいしい。カスとカレーね。うわ、とろとろやん、このカス。カレーはすごくマイルドで、カスがすごい香ばしい。ほら、揚げてるからね。ちょいちょい突っ込むね、自分。ちょいちょい突っ込むね、最近。ちょっと待って、坊ちゃん、めっちゃうまそうやね。これめっちゃうまそうやね。これやばない。こんな卵見たことない。これがスペシャルカスうどん。めっちゃ美味しそうやね、これ。エビ天やばいよね。エビやばいね。芸術にこのお肉。で、このネギで、ここにほら、あ、カスおるよ。そう、カス、うんうん、カスに、これ昆布やね。あ、昆布ね、とろろ昆布ね、うん、で、これほら、卵がさ、来てからこうやって火が通っていくっていう。うわ、これいいスタイルやね、これ、うん、めっちゃうまいで、これ、うん、キツネもいるんじゃん、その下に。どこどこ、あ、ほんまや、キツネおるわ。では、いただきます。もうカスからって、この油がさ、たまらんな。たまらんね。深い。そやろ。うわ、じゃあうどん行きましょうか。またこれなんかもちもちっぽいうどんやね。うまいね。弾力性バッチリで、噛んだらこの小麦のめっちゃいい香りする。これは美味しい。マジで。うわ、肉めっちゃでかいんじゃん。てかこれさ、もうしゃぶしゃぶとかで使う感じじゃん。そうやな。大胆に行くわ。
肉うどんに入ってる肉じゃないしっかり味ある。牛の味がしっかりある。ちょっとこの辺トロロも溶かしてさ。あ、トロロもね、うん、っていうかカスいってないわ。カスを全然いってない。さあこのプルプルのカスいただきます。あ、このホップと香ばしさの正体はこいつか。こいつこいつか。これはうまい。ぜひとも来てほしいうどん屋さんです。出ましたね。出ました。ぜひとも出ました。ぜひともシリーズ来た。これ鶏入ってなくてもめちゃめちゃ面白い。これ絶品やで絶対。これその卵丼で無言になるってそうそうないよ。上はね、出汁が結構効いてる卵に。あ、出汁がね、出汁が結構甘い感じの出汁が効いてるけど、この下にあるのは出汁じゃないね。いい。だからこの2種類の味があんねんな。ちゃんと、しかも鶏肉入ってるから。入ってるやん。入ってるよ。ちゃんと親子やん。うん。今日は言葉電話。エビも絶妙やで、これ。うわ、トロトロの部分とサクサクの部分。うわ、いいね。そのもだえ方はあれやね、めちゃめちゃうまいからもだえてる。あれやね、うまいし、うん、熱い両方、うん、両方、うん、これね、結構ぶっとエビ入ってる。周りの軽い天ぷらとこの中のごっつい感じがめっちゃ合う、うん、絶妙なバランスってやつやね、うんうん、柴さん、顔のバランス悪いけどね。うわうわ、でかっ。何それ。お揚げさん、おかしいおかしい。このお揚げさん飲んで柔らかすぎ。なんかこのまま飲んでいける感じ。伸びるやろ。あ、ほんまやね、なんか弾力があるね。そうやろ、すごい。もう一つ、うん、残ってんじゃん、俺。卵やろ。そう、卵はさ、味がぼやけたりするやんか。あ、だから出汁の味を結構満喫してから僕はいつも回る。最初から回ると最初の味が忘れちゃうやん。あ、そうやな。うん、うん、だから、あ、割れた。事故が来た。事故来たんだよ。割れた、割れた、割れた。何してんのよ。ちょっと、片取って。片取って普通に割れてんけど、カス取ろうと思ったら普通に割れた。じゃあこれで食べよう。そういう時もあんねん。うわ。濃厚。ここは普通におすすめできるな。うん。カスだけかと思ったらちゃんと豚肉も入ってた。あ、そうなんや。うん、ほんまに豚なの。豚と思うよ。おう、うん、牛じゃない。牛かな。大丈夫その辺。牛やと思うけどな。えらい攻めてくるな。牛かな。牛のような気もせんでもない。あ、お肉にさ。あ、お肉ね、うん、お肉も入ってるから、うん、美味しかったよ。うんうん、っていうことです。なかなかあの個性的で美味しいね。うん、うん、やっぱうどん屋さんはすごいよ。美味しいよ。その卵が溶けた後のその出汁美味しそう。これね、美味しい。っていうかね、何してもうまい。何しても合う。何しても合う。キャロライナリーパーとか、うん、あんな入れん限り何しても合う。合うかも。合うか。合うわけね。あ、合わんかな。合ってたまるか。っていうかキャロライナリーパー入れてたとえあったとしても、うん、人間的に合えへんから僕は。俺だけか合うの。そうそうそう、一部のコアな層だけ。いや、この出汁は飲んでもすごく美味しいな、うん、この出汁片手にビール飲みたかった。残したくない、この出汁。残したくはない。お疲れ様です。卵丼ほんまうまかってんけど。食べてほしかった、ぜひとも。親子丼はもっとうまい言うとったんで、みんな行ってみて。うん、今日はなかったけど、てかメニュー書いてないけど。卵丼の多分僕勝手に親子丼って勘違いして注文した。字が読めんかったね。学がない、ほんと学がない。ということで今日はね、すごい和風だしの効いたものなんで、お今日はね、デブにはなりません。全くなりません。大盛りうどんにエビ天に牛肉、きつね、卵、かす、とろろ、卵丼ぶり。何カロリーやと思ってんねん。
やっちゃうこの野郎バカ野郎。お車揺れた。そんなわけあるか。